はい、どうも、哲学とです。今回はですね、ブラッドナイトで、まあ、フィールドやね、ダンジョン周回をするときに、まあ、とにかくね、高速で、まあ、周回をしたいっていう、方向けに、まあ、ダッシュスキル、を、3つね、積み込んで、まあ、とにかく、周回の効率を上げた、ブラッドナイトのビルドをご紹介していこうかなと思います。まず簡単にね、スキルの方をご紹介していこうかなと思うんですけど、まずメインスキルの方は、影の刃の方を入れてます。まあ、これね、惨劇をもたらすものの方でもいいんですけど、まあ、影の刃にして、で、まあ、スキルの枠上ね、オフハンドの方に、一つ空きができるので、影の刃の、強化スキルを入れているという感じですね。で、あとは、スキュアの方で、空中にね、ジャンプして、敵を叩きつけるってやつですね。こちらの方を、入れて、まあ、2回、さらに、ジャンプができるようにしているという感じですね。で、あとは、旋回攻撃ですね。旋回攻撃もレジェンダリーの効果で、まあ、通常はね、自分の、周囲だけに攻撃するスキルなんですけども、前方にね、ダッシュして、ダメージを与えるという効果を乗せているという感じですね。で、さらに、3つ目として疾走の槍ですね。疾走の槍の方にも、ダッシュ効果をつけられるレジェンダリーがあるので、こちらを入れて、ダメージを上げていると。で、今回ですね、セットの方でフラジェントの方を4セット入れてますので、まあ、継続ダメージの方が、上昇してくれるという形になってますので、コウモリの共演を入れて、こちらの、出血ダメージ、継続ダメージを与えるようにしている。ですね。で、一応そうですね、あの旋回攻撃の方にも、敵の周りにね、出血を2回付与するっていうのがあるので、まあ、敵に会った時はこのね、旋回攻撃を、相手に2回与えてあげることで、まあ、火力最大化できますので、まあ、旋回攻撃をしっかり当てるってことも、心がけてみてほしいなと思います。ということで、一応ね、エルダーリフトで1回立ち回りをお見せしてから、詳しいレジェンダリー装備、セット装備、あと、宝石の紹介していこうかなと思います。で、基本的な立ち回りなんですけど、まあ、敵に出会うまで歩いていってももちろんいいんですけど、まあ、ダッシュスキルですね。特に旋回攻撃、当ててあげることで出血ダメージ付与してあげられるので、付与してあげると。で、スキュアもね、ちょっと、クールダウンが終わってたら使っていってあげるって感じですね。で、コウモリの共演は、まあ、継続ダメージ入れてくれるので、しっかりと当てていくと。感じですね。まあ、ちょっとスキュアとかね、慣れるまで、当てづらいとかっていう、方もいらっしゃるみたいなんですけど、まあ、慣れてくると結構ね、使えるし、あとそうですね、コウモリの共演を、かけた状態で、ダッシュかけると、まあ、周りにね、継続ダメージばらまけるので、これもね、結構、まあ、おすすめな発動方法かなって感じですね。そう。で、ボス的に関しては、ボス的に、ボスに対してこうダッシュスキルを、使ってあげる。まあ、特に精鋭の槍と、出血コウモリは、ダメージ減になってくれるので、しっかりと当ててあげるという感じで、まあかなり火力の方もね、しっかりと出ますので、まあ前回ご紹介したね、惨劇をもたらすもののバフビルドに比べると、まあ、最大火力っていう意味ではね、ちょっと、及ばない部分があるんですけども、まあ周回速度がとにかく速いので、まあなんていうか、火力が必要な時は惨劇をもたらすものビルドでもいいし、今回のね、連続ダッシュビルドで、まあ、フィールドとか回るときは使ってもらうのが、いいんじゃないかなと思いますので、
ぜひ前回の動画と合わせて見ていただけたらなと思います。そうしたら、次にセット装備の方を紹介していきましょうかね。で、セット装備の方なんですけども、基本的には、4セット4セットで、効果を発動させているんですけど、一つがフラジェントの気品ですね。あらゆる継続ダメージ、ちょっとこれは消しますかね。あらゆる継続ダメージ、連続、ダメージ、持続的な地上ダメージが 15% 増加するという効果が2セット効果で発動するので、まずこれを、発動させてもらうのと、あと、4セット効果で1体の敵に5回ダメージを与えると、その敵に、11438の追加ダメージを与えるという効果が発動してくれるので、4セット効果を発動させておくと。で、まあ、継続ダメージの方がですね、旋回攻撃と、あと、コウモリの共演の方でね、ばらまくことができるので、まあ、ダッシュの、合間に、旋回攻撃と、あと、コウモリの共演を混ぜてあげることで、ダメージを増やすことができるという形ですね。で、あとの4セットに関しては、グルームガルドの、褒美セットの方を入れてます。ダッシュスキルの使用後、3秒にわたり与えるダメージが 15% 増加する。つまり今回だと、失踪の、旋回攻撃、そしてスキュアをね、発動した時に、ダメージが 15% 上昇してくれると。で、さらに、4セット効果で、ダッシュスキルの、使用時、3秒にわたりクリティカルヒットが 22.5% 上昇するという効果が発動しますので、まあ、グルームガルドガイドを、4セット、そして、フラジェントを、4セットという感じで、今回は組んでます。で、次に、レジェンダリーの装備品の紹介ですね。まず頭の方なんですけど、セイレーンの、微笑みですね。こちらセット効果の方が、旋回攻撃の最大チャージ数が1回増加し、旋回攻撃のクールダウン時間が 3.6%、短縮されるというやつですね。こちらを頭に入れて、で、次に、片手の方なんですけど、片手は群れの和者ですね。コウモリ雲ですね。コウモリの共演が、コウモリの大群を呼び寄せて身を包み、付近の敵に継続ダメージを与えると。コウモリの共演のダメージが 18% 増加ということで、まあ、これをね、つけながら、まあ、ダッシュが、かけられるというところは結構、メリットになってきますので、こちらのレジェンダリーを入れてほしいなと思います。で、次、鎧の方ですね。生命あふれる、洞窟の方を入れてると。コウモリの共演が敵の鎧を破壊し、3秒間敵が受けるダメージが 18%、19% 増加になりますので、ダッシュの合間にね、コウモリの共演をかけてあげることで敵の、火ダメが上がってくれるという感じですね。で、次に、下衣の方なんですけど、放浪者の靴ですね。こちらが、ゴアブローです。フローですね。失踪の槍発生。発動時に前方にダッシュして進路上のすべての敵にダメージを与えると。最大2回連続で発動できる失踪の槍のダメージが 18% 増加という形になりますので、まあ失踪の槍ね、連続で使ってあげて、少しこう、自分のね、移動速度アップに、役立ててあげるというのが、使い方としては使いやすいかなって感じですね。で、次に武器枠の、一つ目ですね。これも今回の重要なアイテムの一つになってくるんですけども、寛大な書架ですね。ノコギリの風と、旋回攻撃発動時に前方にダッシュして進路上の敵すべてにダメージを与えてノックバックし、流血の蓄積を、付与すると。旋回攻撃は追加で2回まで発動でき、最後の一撃は付近の敵すべてに命中し、空中に、打ち上げると。旋回攻撃のダメージが 18% 増加ですね。で、次に、メインハンドの、2つ目なんですけど、ビサルパーの方を入れてますね。こちら、効果の方が、リーピングスマッシュですね。スキュアの発動時に空中にジャンプして狙った位置に叩きつけ、敵を打ち上げてスタンさせると。スキュアのダメージが 18% 増加というので、まあね、スキュアこのレジェンダリー入れると、まあ結構ね、
戦いやすくなるんですけど、ちょっとですね、マップのバグみたいので、たまに、まあ、例えば、ナマリの、神殿の最後のね、ボスが出てくるところとかなんかだと、まあ、ボスがね、立ってる、台座の上にスキュアでね、移動できちゃったりとか、変なね、マップ上のところに、はまり込んじゃうことが結構あるので、まあ、ここは、もし、まあ、ダッシュスキルだけで十分っていう場合は、ビサルパー以外のものを入れる方が、なんか安全かなっていう感じがしますね。まあ、もう、ちなみにこの、スキュアのジャンプで、どこかにのマップにね、はまり込んじゃった時っていうのはですね、設定画面の方を見てもらって、ゲームを終了ですね。右下のゲームを終了で、一回、違う。スタック解除ですね。スタック解除の方を押していただくと、はまり込んでる場所からね、キャラクターを、まあ、移動させてくれるような機能になりますので、まあ、スタック解除機能を使ってもらって、はまり込んでる場所から、移動してもらうっていうのがいいかなと思います。まあ、ダンジョンの中とかで変なところにスキュアで乗っちゃったとか、そこから移動できなくなっちゃったっていう時はスタック解除で出てもらうのがいいとは思うんですけども、まあ、頻繁に起きてしまって気になるっていう方は、ちょっとね、この、ピサルパーの方を外して他のね効果に変えてもらった方がいいかなと思います。まあ、もしかしたら私の環境だけの問題かもしれませんが、まあ、他にもなんか同じことを悩んでる方もいらっしゃるみたいなんで、まあ、再現性はあるのかなって感じですね。で、オフハンドの一つ目なんですけど、三座子の小枝ですね。スキュア発動時に与えるダメージが4秒間、19% 増加するという効果があるので、まあ、スキュア当ててあげることでね、ダッシュスキルの方のダメージも上がってくれるって感じになるので、この下衣の、方の、旋風の、槍のダメージ効果、じゃなくてこっちか、生命あふれる、洞窟の効果と合わせてね、敵への火ダメを増やしてあげるという感じですね。で、三座子の小枝を入れてもらいたいなと思います。で、もう一つのオフハンドの方が、月の呼び声の方を入れてます。こちらですね、影の刃発動時2秒間のメイン攻撃も 10%、メイン攻撃速度が 10% 上昇する。この効果は3回まで蓄積するという形になりますので、まあ、影の刃のダメージアップにオフハンド、2つ目はこちらを入れているという形ですね。で、次に、レジェンダリーの宝石の方なんですけど、まあ、基本的な構成はね、前回と変わらないんですけど、まず、頭の方に、賛否のオーダルを入れているという感じですね。で、メイン攻撃を行うと、賛否の要素が6秒間発動するというやつですね。で、次に、2つ目が、血濡れの翡翠ですね。血濡れの翡翠で移動速度とを、まあ、ダメージを増やしているという感じですね。で、あとはそうですね、一つは、今回継続ダメージがね、フラジェントの効果で、継続してくれるようになるので、毒ダメージを乗せるために、毒蛇の牙っていうね、最近新しく追加された星2のレジェンダリー宝石をはめ込んでる感じですね。毒蛇の毒でダメージを与えると敵を、毒状態にし、6秒間、毎秒 16% の基礎ダメージプラス120のダメージを与えると。この効果は同じ敵に対して20秒に1回しか発動しないですね。こちらの方を入れています。で、メインハンドの二つ目の方には、上を入れてますね。敵を一体倒すたびに基礎ダメージの 40% プラス、567のライフを回復するってやつですね。これ入れとくと、まあ、ライフ不足にならないんで、いいかなと思いますね。で、あとは、そうですね、熱やフルル牙と、あと、入れついた心ですね。これもダメージ減のために入れているという感じですね。で、今回は、瓶詰めの、希望の方が効かないので、そこに滲み出る苦渋ですね。攻撃時に 4% の確率で敵を毒状態にし、基礎ダメージの 25% の、プラス263のダメージを6秒間毎秒与えるってやつですね。なので、継続ダメージ出したいときは、まあ、星5だったらこちらのね、滲み出る苦渋。星2で、欲しい場合だったら、この毒蛇の牙あたりを、お勧めしておきたいかなと思います。で、星1のレジェンダリージェムとしては、稲妻の子はですね、メイン攻撃と移動によって徐々に電撃がチャージされるんですね。こちらの方を入れてるという形になりますので、ぜひ、気になる方は試してみてほしいなと思います。で、そうですね。
まあ、ダメージ量としては、まあね、ちゃんとね、旋回攻撃と、あと、コウモリの共演ですね、入れてあげることによって、しっかりダメージも出てくれるので。で、まあ、ボス敵と戦ってるときは、基本的に、安全地帯に向かって、まあ、飛んでいくような、立ち回りで、大丈夫かなと思いますので。まあ、コウモリの共演のね、クールダウンが終わったら即発動させてあげて、基本的にはもうダッシュスキルで、飛び続けるという感じですね。で、まあ、スキュア当てるのがね、まあ、少し、場所によっては難しい時はあるんですけど、まあ、あの円の部分がね、少しかかってれば、ちゃんとダメージ減になってくれるので、で見てほしいなと思います。まあ、ブラッドナイトね、まあ、完全にダッシュビルドっていう感じで組むのがね、まあ、ちょっと難しい職ではあるんだけど、まあ、この構成にするとかなりフィールド狩りとかでも、まあ、活躍できる、ビルドかなと思いますので、まあ、特にフィールド狩りですねを、中心に、活躍できるビルドだと思いますので、まあ、ぜひ、PVE 用のビルドとして、活用してみてほしいなと思います。はい、今回も、動画見てくださってありがとうございました。まあ、このチャンネルではね、まあ、こういった、ディアブロイモータルの、攻略解説動画に加えて、まあ、ディアブロ各作品のね、攻略動画なども投稿してますので、もしよろしければこの機会に高評価、そしてチャンネル登録の方もよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いできるのを楽しみにしています。哲学徒でした。